どんな動物食べるか、どんな動物食べないか、どうやって決めますか？世界中はね、草食動物を食べて肉食動物を食べない。世界で日本だけちょっと違う。奈良で観光客を楽しませる鹿を食べないけど、森に自由な遊んでる鹿を食べる9時から5時までカフェにいる豚を食べないけど、泥の中でゴロゴロしてる豚を食べる日本人は働かない動物食べてるみたいですよね世界中みんな草食動物食べて、日本人は無食の動物食べてる厳しいよねお前ちゃんと働いてます